はじめまして、僕の彼女。はい、どうも、あの日の少年です。今回やっていきますゲームはですね、はじめまして、僕の彼女という、もうなんで2回俺繰り返したんだろう。とりあえずやっていきましょうか。どういうゲームなのかね、ちょっとそこまでわかんないんだけど、なんかアパートの前に女の子がいるってゲームしか知らないです。このゲームにはショックの強い表現が含まれています。苦手な方、心臓の弱い方はプレイをお控えください。そういう表現あるんだ。ああ。本作が原因で何らかの損害や障害などが発生したとしても、制作者は一切責任を負わないものとします。本作の無断転載、無断商用利用は禁止です。プレイ動画のアップロードや二次創作物の公開などは、良識の範囲内でご自由に行っていただいて構いません。ああ、よかった。大丈夫そうだね、多分。だよな。秋も終わりに差し掛かり、肌寒くなってきた。あたりは暗く人の気配はない。時折聞こえてくるのは自転車の通り過ぎる音と虫の鳴き声のみ。男は一人自宅までの道のりを歩いていた。この辺りは過疎化が進んでいて、夜の9時を過ぎた頃には街から人は消えてしまったかのように変散とする。腕時計に目をやると時刻はすでに23時を過ぎてしまっていた。23時って結構遅くの帰りだね。会社員だったりすんのかな、主人公は。静寂のせいか階段を上る音がよく響く。このところ疲れが溜まっているせいか、家に帰るとろくに食事も足らずに眠ってしまう。わからなくはないな。で、早く目覚めちゃって、結局オールしちゃうみたいなことでしょ。そんな生活がもう何日も続いていた。少しでも早く家に帰りたい。疲弊しきった体を休めたい。そんな思いだけが先行する。社会人のあるべき姿なんだ。かわいそう、社会人。男は少しだけ早足で階段を駆け上がった。もうね、社会人になれないからな、俺。社会不適合者ってみんなから呼ばれてますよ。階段を上りきり、2階にたどり着いたところで、男は見慣れない光景を目の当たりにし、思わず足を止めた。うわー、可愛いけどな、普通に。自分の住む部屋の前に、若い女性が座り込んでいた。女性の顔に見覚えはない。見覚えはないが赤い字で、書いてるね。どういうことなんだろう。色白でショートカットのよく似合う。どこかで一度でも会っていたのなら忘れるはずもないような。綺麗な女性だと思った。こんな子家の前にいたらな、記憶になくても彼女だと思うけどな。遅い！女性は不満げな声を漏らす。その視線の先は間違いなく男を捉えている。男は戸惑いながらも女性へと話しかけた。え？部屋間違えてませんか？何その冗談。全然面白くないんだけど。男の言葉を聞き、女性の表情はさらに曇る。どうやら彼女の待ち人は自分で間違いないらしい。彼女の言動から自分と女性が親しい間柄であることも伺える。それでもなお男は女性を思い出せないでいた。というかさ、いつまでこうしてるつもり？いい加減寒いんだけど。よく見れば確かに女性はこの季節にしては随分と薄着であった。それにしても、女性は一体いつから自分を待っていたのだろうか。もういいからさ、早く部屋開けてくれない？いや、入れるだろ。入れない選択肢ないけど、一応セーブしときます。いや、入れない選択肢ないからな。女の子、家の前で待ってたら基本入れるわ、俺。とりあえず座ってて。女性は部屋に入るなりキッチンへ向かった。何をするつもりだって？見ればわかるでしょ？それで？また今日も残業だったの？どうせまた他の人の仕事、代わりにやってあげたんでしょ。ほら、図星。初めて会った見ず知らずの女性が自分の部屋で料理を作っている。どう考えてもおかしいこの状況下で、男の心は不思議と落ち着いていた。記憶喪失なのか？彼女がこの部屋で料理をしている。その光景はあまりにも自然で、部屋の空気に完全に溶け込んでいた。わあ、すげえ綺麗な瞳してるわ。こんな人見たことない。十数分の後、二人分の食事がテーブルに並べられた。簡単なもので申し訳ないけれど、どうぞ。男は怪しむこともなく、促されるまま料理を口へ運んだ。彼女の料理の味付けは、驚くほどに男の舌に合っていた。ってことはもう彼女が嘘ついてる可能性はもうゼロだよね。美味しい？ストーカーって可能性、いや、ないよな、こんな綺麗な女性がさ。やぼったい男。やぼったいかどうかわかんないけど。
いや、なかなかないぜ。女性は男の反応に満足したようで、彼に優しく微笑みかける。最近ちゃんとご飯食べてないんでしょ。なんでもお見通しじゃん。残業で忙しいのはわかるけど、体調崩しちゃったら大変なんだから。初対面とは思えないほどスムーズな会話に、居心地の良さすら感じられる。まるで、これまでに幾度も繰り返されたやりとりであるかのような。絶対そうじゃん、じゃあ。絶対お前が記憶なくしてるだけじゃん。そんな感覚に陥る。これからは毎日きちんと食べます？ほんとかな？ちょ、一緒に住もうよ。ともくん、口だけだもんな。ともくんって言うんだ。明日から毎日晩ご飯作りに来ようかな。いやー、超嬉しい。女性はさらりと男の名前を口にした。その響きにもやはり違和感はなかった。じゃあ付き合ってたんだろう。ん？どうしたの？改まって。え？どうして名前を知っているのかって本当に？聞くんだ。もう記憶になくても付き合わん？この状況。何その冗談。全然面白くないんだけど。怒らせてんじゃん。というかさ、なんで今日はずっと敬語なわけ？女性は静かに食器を置くと、男の方を見つめる。はぁ、これ以上の問いかけは無意味だと感じたのか、女性は短くため息をつくと口を開いた。あなたの名前は？麻生、何これ、麻生長友？〇〇県出身の28歳。〇月〇日生まれ。すぐ近くの〇〇工場に勤務してて、趣味はお菓子作り。それから、え？もう十分？ともくんさ、疲れすぎなんじゃない？てか、お菓子作りなんだ、趣味。いや別に、まあ、とやかく言うつもりないけど、ちょっと意外だなと思っちゃった。女性は立ち上がると、二人分の食器を持ち、キッチンへ向かった。そのままテキパキと洗い物を済ませると、まっすぐに玄関へと向かった。あ、帰っちゃうんだ。一緒に住もうぜ。男は慌ててその後を追う。かなり疲れてるみたいだし、正直まだ心配ではあるんだけれど、とりあえずは元気そうでよかったかな。またね、ともくん。え？なんでそこまでしてくれるんだ？なんでって、何よ、おのこと聞いてるのよ。そんなの、彼女だからに決まってるでしょ。また赤字だ。彼女はそそくさと部屋を出てしまった。ふと時刻を確認すると、いつの間にか日付が変わってしまっていた。男は靴を履くと急いで部屋を出た。けれど、外にはすでに彼女の姿はなかった。相当足早いんだね。でもな、普通に、自然に考えればこの男が記憶をなくしててって感じなことだと思うんだけど。奇妙な出会いの翌日、男は一人喫茶店で食事をしていた。脳裏に過ぎるのは昨日の女性との会話。彼女のことがどうも気にかかる。男は数少ない友人に昨日の出来事を打ち明けるべきか悩んでいた。まあ、これはもうね、相談します。とりあえずね、少ない友人に何でも相談しちゃおう。もしもし？お、その声は我が親友。ははは、久しぶりじゃん。どうしたん急に。うんうん。まあこっちはぼちぼちかな。そっちは？家と職場の往復って、相変わらずしらけた生活してんのな。なんやこいつ。いや話そうぜ。話さなきゃ、拉致開かねえ気がするけどな。とりあえずセーブだけします。ここまで来て昨日のことを話さないって結構イカレ野郎だけどね。昨日部屋の前に知らない女がいた？なんだよ、それ怖いな。うんうん。え、部屋に入れちゃったの？お前、警戒心ないのかよ。ほうほう、手料理よね。それで？ほうきはこれくらいでいいか？何がって、とぼけるなよ。普通に彼女が仕事帰りに手料理振る舞ってくれたってだけじゃねえか。知らない人だった？そんなわけあるかよ。最近可愛い彼女ができたって。自分の好みの味付けで料理も作ってくれて最高に幸せだって。ほうけながら電話してきたのはどこのどいつだよ。え？覚えてない？お前な、俺も暇じゃないんだから。まあいいや。式には呼んでくれよな。はははそれじゃまたな。全然相談の意味が全くなかったな。でも確かのことは、もう明らかにこの主人公は記憶をなくしてるだけですね。あ、やっと来た。今日も遅くまで仕事お疲れ様。てかこんな可愛い彼女だったらもう記憶なくても俺付き合っちゃうわ。
今日は何食べたい？あの日から数日が経過していた。彼女は毎晩男の住むアパートに顔を出すようになった。でも本当に純粋な瞳してるよね。吸い込まれそう。ショックというよりも納得がいったかな。ほら、トモ君私のこと知らないって言ったじゃない。でもね、まさか記憶喪失だなんて。男は自身が彼女を本当に覚えていないことを正直に打ち明けた。彼女は男がなくしてしまった記憶を取り戻せるよう、二人の思い出話をするようになった。二人の出会い？ズバリナンパだね。いやいや、私がそんなことするはずないでしょ。当然トモ君の方からだよ。いきなり道端で声かけられてさ、今お時間ありますかって。びっくりしちゃったんだから。工場勤務のお菓子作りが趣味の男がナンパをしたんだ。へえ。怪しいセールスみたい？それ自分で言うかな。うん、告白もトモ君からだよ。全部トモ君から。そりゃそうだ。こんな可愛い子がナンパしてきてアタックしてくるはずがないもんな。君は今日から僕の彼女だよって。告白の仕方怖すぎない？君は今日から僕の彼女。決定事項みたいな、あれなん、事後報告みたいになってる。告白の仕方怖っ。トモ君怖っ。かなり強引だよね。ちょっとやばいやつ感あるよ。そうそう、強引といえばさ、トモ君って自分の決めたルールに忠実というか、亭主関白っていうのかな。ちょっと料理の味付けが好みじゃないだけで怒るんだもん。DV 夫じゃん、そんな。今はもうトモ君の好みを完璧に理解できてるつもりだけど、最初は大変だったな。逆に恨み買われてるんじゃないのこれ。大丈夫？あと、トモ君束縛もひどいよね。今んところ嫌なところしか見えてませんね、トモ君。だって付き合い始めた途端にさ、俺以外の男の連絡先全部消せって。あー、これやばいやつだったのが実は自分だったパターンですね。ちょっと厳しすぎない？結局私、自分の家族の連絡先すら消したんだからね。うわー、ほんとに。なんだこの、残像でなんか見えてんな。なんだ今の。あれ？どうしたの？体調悪くなっちゃった？大丈夫？え？こんな話もう聞きたくない？話をするのをやめてほしいって。あはは、トモ君おかしなことを言うんだね。おかしいよ絶対。だってトモ君は私がどれだけお願いしても絶対にやめてくれなかったじゃない。急なホラーだな。あー、これなんかやってんな。トモ、トモやってんな。何してんの？え、ここどこですか？私どうして？ちょっと待って、今日からお前は僕の彼女だ。ちょっと待って待って待って、あの見えてこないんだけど、もしかして拉致した？何言ってるんですか？だって私あなたのこと知らな。いた。ちょっと何するんですか？やめ、いた、やめて。分かったから、あなたの言う通りにするから。だから殴らないで。トモお前最低だな。そのくせ記憶なくしてってとんでもねえ野郎だな。あれ？顔真っ青だけど、どうかしたのかな？これね、恨まれてますね、完全にこの子に。ごめん、マジで。ねえ、そろそろ私のことを思い出した？うん。今、最低な二択だな、これ。どうしよう。これ思い出したって言っても、どうなの？助かんの？思い出したって言ったらさ、殺されない？嘘つくか。いや、全然、うわぁ！ちょっと待って、こん中から選択肢を選ぶの？ごめんね。じゃあ、とりあえず、ちょ、待って、これ、同じ選択肢なんだけど。ごめん。とりあえず適当に選んだわ。あー、そうだ。全部思い出した。僕には彼女なんかいない。僕は仕事帰りにたまたま見かけた女性に一目惚れをした。彼女の容姿は僕の理想だった。まあ、誰が見ても可愛いよね。なんとしても彼女を自分のものにしたいと思った。ああ、独占欲の塊だったわ。だから、うーわー、彼女を自分の部屋に監禁したんだ。一緒に暮らしてみて分かった。彼女はズボラで料理も下手で、僕の理想とは程遠かった。じゃあ解放してやれよ。だから、僕の理想の彼女になれるよう、いろいろ教えてあげたんだ。やべえ、こいつ。
痛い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 。ごめんなさいごめんなさい。ごめんなさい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 。やば。これはね、殺されても仕方ないですよ、今のところ。え？許して欲しい？いやー、全然許してくれる気配ないよね。絶対に許さない。まあ、だよね。うん。そりゃそうだよね。そりゃそうだっていう。エンド2、報い。うん。なんて言うんだろうな。なんでお前泣いてるん？